ちら午前中からこちらのスケートリンクではスケーターの皆さんがリハーサルを行っていたんですよ ね、 そうなんですよね。皆さん緊張しているかと思っていたんですが、うん、意外とこう笑顔で話をしたりリラックスしたムードで、そうなんですよね、まあ、のリハーサルとはいえね、まあ、新鮮な表情でもね、その中でねちょっとおどけた表情もあったり、はい、あと外国人選手と日本人選手が非常に、ね、仲良くね、リハーサルしてまして、みんなで作り上げていくような感じが伺いましたよね。そうなんですよね。はい、さあそれではですね、はい、早速なんですけれども今日は特別ゲストをお招きしております、はい、ご紹介いたしましょう。さあこちら、はい、バンクーバーオリンピック入賞鈴木亜子さん、そしてフィギュア界の皇帝エフゲニープルシェンコさんです。お二人ようこそお越しください。お願いします。こんにちは。どうもこんにちは。上がりますね。スタジオの2人、はい、すごいでしょ、ね、もう何が羨ましい、ね、羨ましいですよ、すごい、ね、高いじゃないですか。ちょっと近い、ね、ちょっと生きててよかった。特別ですよ、特別、ね、かわいい、かわいい、プルシェンコさんにかわいいなんて言われるなんて進行しますよ。鈴木さん若干引いてるじゃないですか、ちょっとね、鈴木さん、まずはね今回ね福井のね、こちらの、まあ、本格的なアイスショーは初めてなんですけれども、鈴木さんはこの福井のねリンクの印象いかがですか。そうですね、まずすごく外観からこう見たことのないような建物だったので、はい、すごくびっくりしたのと、あと会場の中もすごく広くて開放感があって、ここにお客さんがいっぱいになったらものすごくこうなんかこちらも滑る側としてもとてもテンションが上がりそうだなって思っています。はい、そしてプルシェンコさん、そしてプルシェンコさん、明日いよいよ始まりますけれども今のお気持ちは。Well, you know, I feel very good. I feel very comfortable. It's my like family. Thank you, Mr. Makabe. He's staying there, and this is boss, and he did this beautiful show, Fantasy on Ice, and one of the best show in the world. So I look forward to skate here again, and especially tomorrow is going to be a big day. We're going to skate with Dima Bilan and Edwin Martin, and such a great skaters going to skate for you guys. So come and watch us.日本に来れたのはまたすごく家族に戻る感じで、非常に喜んでおります。招待していただいた、真壁さん、ありがとうございます。それから、今回いろいろなコラボレーションがありまして、バイオリンですとか、歌手のライブシンガーとか、一緒にやりますので、ぜひ楽しみにしてください。はい、ありがとうございます。ちょっとお茶目なプルシェンコさんの、ね、一面も垣間見られました、はい。さあこの後のめちゃいまスタイルでお二人のトーク、そして素敵な演技を披露していただきます。お楽しみに。お楽しみに。